皆さんこんにちは、ガイチャンネル1分音楽理論です。今日は、セブンスのコードについてご説明したいと思います。皆さん大好きドミソですね。これに C を足すと、これセブンスというコードになりますが、この C がそのままナチュラルであると、これは C メジャーセブンスという名前になります。じゃあ普通の C セブンスはどうなの？ Mi So C、 C がフラットになります。そうすると C セブンスになります。さあ、これを見分ける方法、簡単です。5番目の音から7番目の音の間隔が単3度、これが C セブンス。5番目と7番目の音の音程が小3度だとメジャーセブンスになります。それでは、C メジャーセブンスから最初に弾いていきます。続きまして C セブンスです。